どうもおはようございます。藤夏健でございます。さあ今日はですね、こんなフリーキックは嫌だという視聴者さんに勧められたゲームやっていきたいと思います。まあこの手のシリーズね、結構やってるので、あのゲーム隠されたとかね、その辺のシリーズやってるので、まあまあ似たような感じかなと思っております。さあまあ普通のフリーキックではないってことは分かってるんでね、もうタイトルがいきなり大喜利みたいですもんね。まあここはここでしょう。まあまあこういうことですよね。なので何かしらこうギミックがあるんで、これはなんだ、まあ普通にちょっと空いてるところ狙っていきましょう。まあ普通に入りましたね。まあこんな感じでどんどんゴール決めていくよみたいなゲームだと思われます。もうキーパーじゃねえもんなこれな。とりあえずはなんかもう中国みたいなね、こう自転車がいっぱいいるところをゴール動かすパターン、よし、次のタイミングでここ。あ、ちくそ、かかとに当たった。こいつらのかかと硬すぎやろ。よしよし、オッケーオッケー。とりあえずゴール。ほんでどうだい？どうだい？まあクリアですね。普通にクリアですね。3回ゴールしたらまあゴール、あのステージクリアみたいな感じですかね。これは靴紐ほどけてるね。オッケー。もう完璧です。もうこの辺のゲームはもう慣れてるんで、これなんか。2つぐらいなんかこうもやってしますね。あそこ怪しいですね。なんか壁かなんか、ああ忍者でしたね。まさかの忍者が、隠れ身の術使ってたってね。これなんだ、ゴールが見えん、ああ動く、さすが人間進化したら動く。 OK、ここはすぐ打った負けでしたね。危なかった。さあエグザイルにしては人が少ない、エグザイルにしては人が少ない。ああ OKOK、 これ余裕ですね。まあまあまあこんなフリーキックは嫌だっていうことでね、まあいろんな防衛方法があるぞっていうことですね。いろんな風な感じで守っていくよと。これなんだろうか、蜂がいるんで蜂がいるところも蹴ってみるか。とりあえずこの辺でどうだ、 OK、 よしよしよし。まあこういうことですよね。はいはいはい。さあこれはもうウォーリー普通に狙えばいいのかな。あー OK ですね。はい、普通に、なぜウォーリーを見つけたらそうなるのかはわからんが、まあこれもまあこっちの普通のボールですよと、僕が落としたのは普通のボールですよっていうことですね。これストライク取りに行った方がいいのかな、行かない方がいいのかな、ちょっとまあいいや、一回なあ、OK でしたね。ストライク取りに行ったら多分普通にアウトっていう、そんな感じでしたね。はい、ありがとうございます。さあとりあえずノーミスですね。トントン行ってますね。さあ、これはわかんねえ、何かあるか。うわー、来た、ラッキー。これはちょっと何も分かってなかったけども、入りました。これはまあなんだ、ゴール狙わない方がいいってことだよね。いやー、もうクソ、サザエさんパターンですね。ひょっこり中から出てくる、これはちょっと初見殺しでしたね。これはちょっと読めない、これは一回ミスらないと無理でした。全部一発ゴール行きたいところですけどね。これは何でしょう。ちょっと待って、もうこれも初見殺しがひどい。さあ、で、これ爆弾爆発する前にゴールですね。はい、OK ですね。はい。よし。なるほど。ここの間で蹴ってくれと。まあまあ、余裕ですね。あ、これステージ3つじゃねえのか。4ゴール決めないとダメなのかな。さあ、ステージ5来ました。なんか違うやついる？これちょっとわかんねえな。なに、くしゃみすんの？ここのやつがくしゃみすんのかな？あ、鼻水出てるわ。あ、よーく見たら鼻水出てましたね。これはわかんねえ。なんだこれ。ジョン・レノンとかのやつですね。ビートルズか、ビートルズ。あー、なるほど。ビートルズで現在ご存命じゃない方を狙わないとダメだったんですね。なるほど。これはむずい。わかんねえ。鼻水出てる。こいつは鼻水出てました。そして、今ご存命じゃない方のところに蹴る。 OK。 さあ続いては、おー、来たー、いいですね、いいですね。ニコニコ動画ですね。はい、ニコニコ動画ですけども余裕でしたと。あー、これ一休さんですね。これはもう真ん中蹴りゃ余裕ってことなんじゃないのかな。おい、これなんだよ、これどういうことだよ。端っこ行かないとダメなのか。ひどいですね。これは初見殺しですね、確実にね。さあ、サザエさんパターン。さあ、そして、ステージ6は、これなんだ、普通に蹴りゃいいのか。いやー、なるほど。もこもこ煙が出ただけって感じでしたね。さあ、そしてこれは、まあ、普通にモグラ叩き的なノリか。わー、くそ、なんで足出ていくんだよ。まあまあまあいいわ。これはいないところ、いないタイミング蹴りゃ大丈夫でしょう。オッケーです。さあ、続いては、このゲームに蹴りゃいいのかな。このゲームにちょっと蹴ってみよう。あー、もうこれ端っこ狙うのむずいな。
ここまではね、普通に行けますからね。さあ、そして、ありがてえ。角じゃなくなってると余裕ですね。はい、ありがとうございます。さあ、そして、うわ、これむずい。どうしたらいいんだ？なんかなれ。なんかなれ。なんかなった。ラッキー。これいける？おー、いけた。人完全にいるけど、超えていきましたね。オッケー。さあ、とりあえず余裕でしたと。さあ、どんどんやっていきましょう。おー、ガンダム。ちょっと待って、パイロットなのかお前は。ちょっとずつずれてるから、まあまあいけますよと。これはちょっと意味がわかんないですね。ガンダムがしゃがめる。なるほど。爆発する前にオッケー。瞬時に刺して撃てました。完璧でした。さあ、これマトリックスが避けてくれんじゃねえの。なぬ。どうしたらいいの？これとりあえずじゃあちょっとしらみつぶしに行ってみる。なるほど。あいつ以外が避けるとか、避けるとかね。これはなんだ。真ん中だと撃たれるのか。ちょっとこいつの内側を、これどう、ちょっとわかんねえ。ギミックがわかんなかったですね。はい、とりあえず OK です。さあ、そしてステージ8行きましょう。なんもねえけど、なんか動いてんな。微妙に動いてんな。OK。なんかこの、もやーってしたのが微妙に動いてましたね。さあ、どこでもドア。相手、こっちに誰もいない。オッケー。おー、しかも真ん中、透明人間いるパターンもあるのか。なかなかえぐいパターンでしたね。さあ、これは開いた時に打つと OK ですね。はい、余裕でした。いや、今のところいいぞ。これはいいぞ。 OK、ね、まあ、自転車のグレードがちょっと上がりましたよって感じでしたけど、余裕でしたね。さあ、OK。 このゲーム結構面白いですね。さあ、行きましょう。ステージ9行きます。これはもう穴開いてるんでこうでしょう。はいはいはい、普通ですね。とりあえず普通ですね、まだね。オウム、オウムですね。もう、危ねえ。くそ、今の赤オウムが行き終わった後ですね。はい、そこしかタイミングなかったと思われます。赤オウムが行きました。 OK。 よし、これはなかなかシビアなタイミングですね。はい、 OK です。さあ、爆発する前に間違い探し。間違い探しじゃねえのか。今まで間違い探しだったからね、ちょっと焦っちゃいましたね。でもね、もう分かってるからね。はい、OK。まあ、とりあえずここは大丈夫でしょう。さあ、そしてですよ。OK。 よしよし、爆発するギリのタイミングなんですね。これはね、知っとかないと無理ですね。キングスライムみたいになった。これジャンプ、クソ、タイミングずれた。ジャンプした時にまたぐら抜きは大丈夫なのかな。このタイミングの左狙えるのかな。まあまあまあいいわ、こいつジャンプするから。もうちょっと待って、ここでゲームオーバーとかも本当に嫌。ちょっと待って、合体する。ピョン。 OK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 。 完璧です。よし、さあ、ここクリアかな。 OK、 ステージ9クリア、順調ですね。さあ、ザ・マグネッツ、ザ・マグネッツです。クソ、吸われる。チキショまあ、これは普通にワールドカップのやつだと思うけどな。とりあえず行こう。さあ、レッツゴー。 OK。 さあ、ゴールなりました。さあ、どうだい。お、これはもしや、全クリですね。早かったですね。意外と30分くらいで全クリできましたね。はい、なんじゃこりゃ。ちょっと待って、敵チームかよ。なんでだよ、まだ続くのかよ、これ。じゃあ、ステージ13、まだ12で終わりかと思いきや、まだ終わりませんでした。さあ、まあ、椅子のやつが来る。くそー、もうラストステージまで来ました。多分これ、ステージ16が最後だと思われます。さあ、これ呪いのなんか、オーケー、これでいけました。なるほど。さあ、それ力士3人か、これむずいな。足が2人とも上がってる時を行かねえとダメ。むずい、いける。くそ、ちょっと反応がちょっと微妙、これむずいぞ。ちくしょう、ここぐらいはね、攻略していきたいですね。足、オーケー、ラッキー。今のは奥のやつも足上げてくれたんでいけましたと。さあ、そして、これ右側ガラ空きじゃねえか、これもしかして。おいしょ。余裕でしたね。オッケー。さあ、そして、これは何でしょう。ワールドカップでいいんかな、後ろかな。後ろ、何もならず。じゃあ普通にワールドカップか、これ。なわけねえと思うんだけどな。
まあそうだよね、なわけないよね。ダメだ、クリアの仕方がまだわかんない。ここは余裕ですね。でだよ、これだよ。誰かなんかズボン落ちたりとかするのか、関係ないもんね。これちょっとむずいぞ。端っこ、端っこも関係ない。ってなると、これはこっちか、横蹴ってみるか。おお、オウンゴールってことは逆サイドですね。あ、オッケーオッケー、もう大体わかりました。まあここは余裕ですね。さあそして、こっちってことだね。よいしょ、はい、オッケー、ゴールでした。さあということで、これでいけたかな、今度こそ。さあどうだ、赤くなんだよ、赤くなんだよ、コングラチュレーション。オッケーだよね。あー、なんか来た、バグ。俺たちの戦いはこれからだ。どういうことだよこれ。なんかまあまあまあ一応終わりっぽいですね。はい、それでスペシャルサイトというものに行ける。あ、クリア特典ムービーとかあるんですね。なるほどなるほど、これはぜひとも見たいですね。はい、これを見たい方はね、普通にクリアしていただきたいと思います。さあということでございました。今日はね、非常に面白い、こんなフリーキックは嫌だ、おすすめさせていただきました。まあ非常に面白いゲームでございますのでね、皆さんぜひともダウンロードして遊んでみてください。面白いと思った方はチャンネル登録お願いします。